1978年から1987年、週刊少年サンデーにて、うるせえ奴ら、連載。1980年から1987年、ビッグコミックスピリッツにて、メゾン一国、連載。1987年から1996年、週刊少年サンデーにて、ラーマ2分の1、連載。1987年から2007年、週刊ヤングサンデーにて、1ポンドの福音、連載。1996年から2008年、週刊少年サンデーにて、犬夜叉、連載。2009年から2018年、週刊少年サンデーにて、教会の輪廻、連載。2019年から、週刊少年サンデーにて、魔王、連載。シリーズ作品、ニーノシリーズ、ニーノの森、ニーノの傷、夜叉の瞳、高橋留美子傑作集、劇場、キリの悲劇、専務の犬、赤い花束、運命の鳥、魔女とディナー、短編集、ルーミックワールド1、ルーミックワールド2、ルーミックワールド3、ワンオアダブル、高橋留美子短編集、鏡が来た、高橋留美子短編集、キャラクターデザイン、テレビゲーム、機動新選組、燃えよ剣、テレビアニメ、汎用の夜叉姫、メインキャラクター、表紙イラスト、古田新太、柳木風、コンパルトモコ、お嬢様作家、春菜の事件簿、宮沢賢治、オツベルト像、宮沢賢治童話絵本、八重一政、高橋留美子の優しい世界、八重一政、語り尽くせ、熱愛時代、小池和夫、夢源氏鶴見の才門。以上は高橋留美子先生の主な作品になります。